これでね、何が重要かっていうと、書き出したものがあるで、1番線が出たもの、2番目に線が出たもの、それが客観的に見て皆さんの長所なんですね。一番つながるものが皆さんの好きになるんです。本当に好きなものになるんですね。それをまず覚えといてほしいの。それが好きなんだなって。をまずね、書き出して自分の目でその文字を見て理解してほしい。あ、自分はこんなことが好きなんだなーって。ぜひね、これをきっかけにね、方向性を定めていくっていうことをね、してもらうといいかなって思うんだ。